はい、それでは黒田さん、今日も練習頑張っていきましょう。はい、電子ドラムですね。あ、いいですね、8ビート。お、なんだそれは。なんだそれは。あ、これこの間買ったパーカッションね。スティックで叩いてもいいのね。でもね、こうあの練習はすみません、メトロノームを楽しそうなんですけど、メトロノームを使いましょう。ね、なんかまあ、僕も師匠に言われましたけど、メトロノームを使わない練習はやっぱり練習ではないみたいなね。ブーン、ブーンもいいから。まあ、でも最初はね、やっぱ楽しく叩くっていうのがすごい大事だから、まあ、最初の数分とかはこういうのもいいんですけど、楽しそうなのはすごくわかるんだけど、メトロノームはジャズに限らずクラシックの方もね、ぜひ使っていただきたいなと思います。もともとだって、ベートーベンがメルツェルっていう人にこういう、こう、生徒のために作っていただきたいっていうふうに作ったものだからね。うん、やっぱりメトロノームを使うっていうのが大事です。あ、なるほどね。携帯で最近ね、メトロノームがあるからね。はい、じゃあメトロノームを出してね、しっかりやっていきましょう。これはなんだ？ラインをチェックしてたの？あ、ダメですね。こういうのは、気の散るものはね、近くに置いてはいけません。ある程度の時間はね、やっぱりしっかりメトロノームを使って練習して、まあご褒美としてですね、僕はよくタイマーなんかを使いましたけど、タイマーを使って、ある程度までのとこ行ったら、まあご褒美としてスマホ見たりとかね。あ、いいですね。あ、そうね、もともと電子ドラムでね、メトロノームになりますからね、メトロノームでしっかりやっていきましょう。はい、あ、ここからちゃんと練習するんですね。とてもいいですね。あ、オールアメリカンドラマーっていう教材ですね。もうちゃんとアクセントも丁寧にね、ずーっとやっていきます。はい。いいですね。ミスったところを見逃さずにちゃんと頭に戻って丁寧に練習していく。とてもいいですよ。やっぱメトロノームを使ってちゃんと制限、相手のリズムに合わせてね、自分の表現ができるようにするっていうのはすごく大事です。素晴らしいですね。どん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 やっていきましょう。このね、教材はね、150番までありまして、なかなかね、全部行ききれないんですが、僕は学生の時に3回ね、いろんなやり方でやらされましたね。いいですよね、この練習方法。では基礎っていうのは最初すごく大事ですからね、しっかり丁寧に基礎練習の時間はね、取っていくようにしましょう。だいぶ夜も更けてきましたね。黒田さんまだやってるの？基礎練習ばっかりするっていうのはですね、まあ基礎練習は走り込みなので大事なんですけど、結局リズムとか、あと曲のことの構成とかも勉強しなきゃいけないので、やっぱり計画を立ててね、バランスよく練習していくっていうのがすごい大事です。あ、いいですね。曲の練習ですね。はい、これはマック・ザ・ナイフの曲です。なんかずれたよ。なんとなく通すっていうのもね、非常に良くないですね。ちゃんとね、うまくいかなかったらちゃんと戻って、チキコンはいいんですよ。まあ曲通すって楽しいですけどね。こう、こうリズムとこうずれてるよ、黒田さん。こう、何音を選ぶ。ああ、まあブーンはいいから、ブーンはいいから。ああ、いいね、この曲にね。うん。まあ、それもありなんだけど。あ、足が気に入ったのね。足が。あ、こういう、そういうことやりがたかったのね。曲をなんとなく通すんではなくて、ちゃんと丁寧に。できなかったとこだけを、繰り返してできる。もう全然テンポ違うじゃん。やっぱりね、必ずうまくいくとこっていうのはね、何回ともうまくいくので、うまくいかないとこだけやって、やっぱ集中して練習するっていうのがすごい大事ですよね。はい。あ、今日も練習するということでですね、ヘッドホンをしっかりつけて、今日も頑張って練習していきましょう。はい。スティック持ってね。あ、ちょっと、やる気ないんだよね。わかります、わかります。ちょっと本読もうかなみたいなね。まあ僕もこう、ある程度の練習が終わったらね、こう、ご褒美に読んだりしますけど、まだやってないよ、全然練習。はい。やっぱ毎日ね、練習をしないっていうのは、やっぱり、
こうちょっとでもいいんですよ。だからここまでやったんだったらもう本当に1分でも2分でもいいからね、毎日基礎練習を積み重ねた上で、まあ練習をこう練習日もうちょっと背もたれつけてもうやる気ないね、毎日練習をね、少しずつ計画的にやっていくっていうのがすごく、もうスティック置いちゃったね、はい、ではなくてね、まあこういう日もあってもいいんだけれど、まあせっかくこうヘッドホンまでつけたんだからさ、やっぱりこう 1,2 分こう基礎練習やってからね、こうやり始めるとさ、こう練習ってこう楽しくなってくるから、まずその、気の散るものからスタートせずに、あ、もうヘッドホン外しちゃったね、はい、あ、黒さんどこ行くの、どこ行くの、あ、もう今日練習分かりかな、はい、というわけでですね、やってはいけない練習方法1、メトロノームを使わない、2、気の散るものが近くにある、3、基礎練習ばっかりする、4、なんとなく曲を通す、5、毎日練習しない、このあたりですね、やってはいけない練習方法として挙げさせていただきました。逆に言えばね、これを逆にやれば、上達するってことですから、ぜひ頑張ってやっていきましょう。もう黒田さん帰ってこないですね。はい、というわけで今日は終わりたいと思います。ためになったという方は、ぜひチャンネル登録してください。いいねなんかもいただけると、制作の励みになります。というわけで最後までご視聴ありがとうございました。